黒金博です。今回の主人公はクリス・エバート、女子のテニスの中で女王と歌われた人は数多くいます。キング夫人、ナブラチロワはたくさんいます。しかしその中でどの角度から見ても女王にふさわしいのはこのクリス・エバートではないか、つまり強いし可愛いし、つまりそのアイドルとしても彼女が先駆を成します。そしてそのニックネームがアイスドール、氷の人形、その冷静なプレーぶりと比較して、その私生活の笑顔とか明るさ、そしてその強さも、実はそのクリス・エバートと戦ったある女性選手のコメントとして、意外とボールは速くなかった、ちょっと的確にポイントに落として心理戦に持ち込んで、いつの間にか勝ってしまう。それでナブラチロワがこのゴーとして、この筋肉で打ち勝つというタイプなら銃で、つまりこの女王の後をついていけば自分もこのぐらいの、まあ慣れはしませんけれども、この騙すというか連れ去るような優しい女王、カードで言えばハートの女王のような感じで、ナブラチロワがこれがあのスペードの女王、そしてこのナブラチロワとこの2人は強烈なライバル関係、後にナブラチロワがこの死闘であったというほどの戦いで、2人がこの矢倉を組んで、片やナブラチロワが追いかけてくればクリス・エバートが逃げる、でクリス・エバートが勝てばまたと、そのどんでん返しどんでん返しで、後年の2人はものすごい記録を伸ばすわけです。その真の女王ともいえるクリス・エバートの戦いぶり見てみましょう。プロテニスのチャンピオンはさまざまな武器を持っています。弾丸サーブ、稲妻ボレー、強打のグラウンドストローク、しかしそれらパワフルな武器のすべてはもちろん、フェミニンな要素も兼ね備えたチャンピオンがいます。クリス・エバートです。テニスプレーヤーでまず思い浮かぶのはクリスですね。クリス・エバートは20年近く女子プロテニス界のトップに君臨し、コート内外で数々の伝説を残しました。クリスは世界初の女子スポーツ界のスーパースターです。クリス・エバートは全世界のスポーツファンを魅了しました。彼女は7年間世界ランキング1位の座を保ち続け、全試合の9割が白星という記録を残しています。殿堂入りをした名選手キング夫人ことビリー・ジーン・キングは言います。女子選手はルックスが話題になりますが、クリスは実力も持ち合わせていました。元チームメイトパム・シュライバーは言います。クリス・エバートは記録の持ち主です。クレーコートで連続125勝を挙げ、13年間連続でメジャータイトルのどれかを獲得し続けました。クリス・エバートは憧れの的となります。友人ミーブ・クインランは言います。彼女は私のアイドルでした。私も彼女の真似をしてポニーテールにしたり、バックハンドを両手で打ったり、テニスブレスレットをつけたりしていました。男の子の中にも彼女のポスターを部屋に貼っている子がいましたよ。ジャーナリストスティーブ・フリンクとジョージ・ベクセイは言います。クリス・エバートは髪にリボンをつけ、ウェアもファッショナブルなデザインのものを着ていました。タフさと女性らしさを同時に持っていましたね。プレーはもちろん、その容姿を見るために会場へ足を運んだ人も少なくありません。世界ランキング1位で魅力的なテニスプレーヤーを企業の広告担当者は見逃しません。インターナショナルマネージメントグループのボブ・ケインは言います。クリッシーは初めて世界的な規模でコマーシャルに出演した女子のスポーツ選手です。70年代から80年代前半にかけてコマーシャルに出演する女子の運動選手はいませんでした。コマーシャルに出ていたのは映画やテレビスターまたは男子のスポーツ選手で、女子はいなかったのです。この25年間でクリッシーはどの男子テニス選手よりも多くのコマーシャルに出ました。
エバートは20年近く女子プロテニス界の女王として君臨しますが、技術的に突出した選手ではありませんでした。元夫ジョン・ロイドは言います。試合を分析すると自慢のサーブがあるわけでもなく、コートでの動きも凡庸でした。遅くもなければ早くもありません。これといって強力な武器はなかったのです。それでも何年間も世界のナンバーワンで居続けたのは、並外れた精神力を持っていたからです。74年から78年にかけてはトップを完全独走状態でした。人一倍粘り強く負けず嫌いでしたね。クリスティン・マリー・エバートはフロリダ州フォートローダーデールでエバート家の5人兄弟の長女として生まれました。プロのコーチをしていた父ジミーの教えのもと、エバート家の子供たちはホリデーパークのクレーコートでテニスを学びます。テニスは私たち一家の生活のほぼ全てで、父は子供が 5,6 歳になるとテニスコートへ連れて行きました。選択の余地はありませんでしたね。そのことに腹が立ったこともありました。クリスの両親ジミーとコレットはこう振り返っています。ある時クリスはチアリーダーのチームに入りたいと言い出しました。もちろん私は反対しましたよ。チアリーダーの活動をするとテニスの練習をする時間がなくなりますからね。またある時はパジャマパーティーに行きたいと言い出しました。でも夜更かしをするパジャマパーティーに行くと翌日の練習に響くので行かせませんでした。厳しい父親でしたね。パジャマパーティーには行けませんでしたが、テニスコートで仲間ができて楽しい時間を過ごすようになりました。そのうちテニスを習いに来る子供が増えて友達ができました。親友のローリー・フレーミングもその一人で、男の子の友達もできました。みんなでテニスをして、その後コートを出てバーガーショップで腹ごしらえをして、次にフットボールをして、コートが開くまでトランプというふうに、まるでキャンプでした。クリスはテニスコートで一日中過ごしますが、それが功を奏し、試合に必要な基礎技術を身につけました。父親からみっちりとテニスを仕込まれたクリスは、完璧で安定した基礎技術を習得しました。革命的な両手でのバックハンドもその一つです。片手でのバックハンドを教えても、体が小さくて力がなかったので遠くへ打ち返せなかったんですよ。そこで両手でさせたわけですが、それはテニス史上例のない優れた技になりました。さらに父ジミーはバックハンドより大切なことを教えました。試合中カッとなった私に父が言いました。もし腹が立っても対戦者にそれを見せるな。イライラしても表情に出さなければ逆に相手をイライラさせることになり、結局は自分に有利になるからだ。ポーカーフェイスと両手でのバックハンドを武器にしたクリスはフロリダのジュニア大会に出場し始めます。試合に出始めると勝つことが多くなりました。勝った時の気持ちは最高でしたね。テニスばかりでちょっぴり不満もありましたけど、その後すぐに人生が開けるわけです。遊びに行くことも我慢して練習に取り組んだクリス・エバートは、試合で年上の選手を抑えて優勝するようになり、ジュニアのスターになりました。1970年にはノースカロライナ州での非公式な試合でプロと対戦し、実力を試すチャンスに恵まれます。しかし15歳のクリスが楽しみにしていたのは、大物選手との対戦よりその旅でした。15歳だった私は親友のローリー・フレミングと行きましたが、2人だけの旅にワクワクしていました。親がいない旅行は初めてだったからです。試合の前の晩は夜中の1時半まで起きていました。睡眠不足で疲れるんじゃないかと心配しましたが、最高の気分で試合に臨みました。勝ち進んだクリスは伝説のマーガレット・スミスと対戦します。彼女はその年四大大会を制覇するグランドスラムを達成していました。マーガレットは私より20センチも背が高いこともあって、
チャンピオンの風格を漂わせていましたが、私に有利だったのはクレーコートだったことです。彼女は芝のコートが得意でした。第1セットを先取した15歳のクリスに場内はざわめきました。しかし彼女自身は驚くほど落ち着いてプレーを続けます。確かスコアは 7-6 でしたね。そしてタイブレイク中に4オール、6オールがありました。私はあと1ポイント取れば勝ち、でも取れないとこのセットを落として試合に負けるかもと言い聞かせましたが、結局試合に勝ったんです。本当に信じられませんでした。父に電話をしたら驚いて絶句していましたよ。嬉しそうに試合のことを話してくれましたが、腰が抜けました。思い出に残る試合はと聞かれると、まずこの試合が思い浮かびます。若い当時の私にはおとぎ話のようでした。マーガレットはグランドスラムを達成したばかりだったので、その結果は衝撃的でした。注目すべきはスコアです。 7-6、7-6。 そしてクリスは2度のタイブレイクを切り抜けました。1970年、10代の天才プレーヤーは現在と違って多くはなかったので、予想外のエバートの勝利は理解不能な出来事でした。初の10代の天才はモリン・コノリでしたが、あれは50年代の話です。私たちの世代にはあれほど若くして大きな勝利を収める選手はいませんでした。スミスを倒したエバートは世界有数の名プレーヤーの目に留まりました。15歳のクリス・エバートが女王マーガレット・スミスを下したと聞いたとき、彼女のことを心の隅に留めました。会ったことはありませんでしたが、噂は聞いていました。そこで彼女とメアリー・アン・アイゼルが1回戦で対戦した71年の全米オープンを見に行きました。エバートがスミスを倒した大会は非公式な試合でしたが、全米オープンはアメリカ人テニスプレーヤーが究極の舞台とする試合でした。試合は世界ランク4位のアイゼルが優勢を保つ形で進み、それを疑問に思う人はいませんでした。6回目のマッチポイントのことだったわ。失うものは何もなくて、プレッシャーも感じていませんでした。ただ自分に腹が立っていましたね。何をやってるの、もっとしっかりプレーしないと負けるわよ。クリスはレベルを1段上げて最後まで諦めず逆転勝ちしました。スーパースターになると確信しましたね。エバートはすでに世界的な選手であることを証明していましたが、プロツアーに参加する意向を示していませんでした。それが原因で冷たい扱いを受けます。今は親友の一人ですが、あの時ロッカールームでロージーカサルスから白い目で見られました。驚きましたが、やはりビクビクしてしまいましたね。他の選手からも無視されたりしましたが、それを注意したのがビリー・ジーンだったと聞いています。私はこう言って叱りつけました。あなたたちいい加減にしなさい。クリスがツアーに参加していないのが気に入らないの？それが許せないの？彼女は次のスター選手でいい子だわ。私たち年上の選手の仕事は彼女を温かく迎えてあげることよと。その時から私を守ってくれたビリー・ジーンと親しくさせてもらっています。準決勝でビリー・ジーン・キングに負け、先輩たちから冷たくされたことでエバートは暗い気分でフロリダに帰りましたが、地元では温かい出迎えを受けました。機内でクリス・エバートさんの関係者は中に残ってくださいと言われて外を見ると、大勢の人が来ていました。私を出迎えるために学校の全生徒が来ていて、吹奏楽部が曲を演奏する中をおかえりと肩を叩かれながら歩きました。その後校長先生とリムジンに乗って学校へ戻りました。友人アナ・リヤードは言います。学校に戻ると彼女は全てが終わったと思って、先生に挨拶してから両親と家に帰るわと言いましたが、彼女はカフェテリアに連れて行かれました。そして演壇に上がって挨拶しましたが、とても嫌がっていましたね。それまで人前で話をしたことなど一度もなかったので、私はただこう言いました。ただいま、無事帰ってきました。
ニューヨークでは試合に頑張りました。みんな今日はどうもありがとう。じゃ、これだけ言ってその場を去りました。でもその日から全てが変わりました。ライフ氏が学校に私の写真を撮りに来て、私は突然学校で有名になり、しばらくは意識してしとやかな言葉を使っていました。エバートが世界ランキングを駆け上がると、その名はセントトーマスアクアイナス高校を飛び出して世界に広まりました。1972年、大西洋を越えて初めてウィンブルドンに出場した時は、イギリスのタブロイド紙からこう歓迎されました。私はアメリカではスニーカーを履いたシンデレラとかジャンヌダルクなどと好意的に呼ばれましたが、イギリスでは冷たく動じない氷の人形と呼ばれました。私にその呼び名をつけたのはイギリスのマスコミです。どぎつい表現が好きなんです。イギリスのタブロイド紙の気が知れません。世に出てきたばかりのクリスを冷たい氷の人形と言い切りましたからね。私はコートでは無表情でしたが、マスコミは明るくキャピキャピした女子高生を期待していました。辛辣な報道にもかかわらず、1973年、18歳のクリス・エバートはウィンブルドンの決勝に進出しました。そして翌年、彼女はイギリスのマスコミを前の年以上に騒がせるのです。全米オープンとウィンブルドンで好成績を残したクリス・エバートはスターとして人気を集めていました。それと同時に彼女の恋愛がマスコミを賑わせます。ジュニア時代、エバートはジミー・コナーズと試合で何度も顔を合わせていました。しかしやがて2人は惹かれ合い、交際を始めます。大会で彼と会うことが多く、私は彼に夢中でしたが、彼は私より 2,3 歳年上の女の子を相手にしていました。そしてホワイトマンカップの時、ようやく2人だけになれました。夕食を終えてホテルのエレベーターに乗ると、先に降りる彼がこう言ったんです。5分後に電話くれる？扉が閉まった時、男の子に電話をしたことなどない17歳の私は、そう、私から電話すればいいのねと思いました。彼は少し大人でした。私たちは正反対のタイプの人間だったので、それがマスコミや大衆の関心を集めた要因だったんじゃないかと思います。なぜ彼女のような女性がコナーズのような男と付き合うのかと。彼は賑やかで楽しい人でした。おとなしいクリッシーはジミーとは正反対だったので、そこが新鮮だったようです。ジミーと接することで彼女は自分の別の面を見出しました。二人は仲良くしていましたよ。その後、私たちは恋に落ちました。彼はクリスの笑わせ役、クリスは彼のブレーキ役でした。二人は楽しくやっていましたよ。1973年12月に婚約した二人は、新年にテニス界で大活躍します。1974年、二人とも初めて四大大会で優勝し、コナーズは世界ランキング1位に、そしてエバートは女子の上位につきます。74年のウィンブルドンが始まると、二人はイギリスのマスコミからラブダブルと呼ばれ、追いかけられました。私たちのことで記事になったのはどれもテニスや試合とは関係のないことばかりでした。それをもとに映画も作られていましたよ。毎日が夢のように楽しかったわ。私たちは同じホテルに泊まっていて、夜は一緒にテレビの大会特集番組でお互いの試合を見ました。その時、彼がアドバイスをしてくれたんです。コナーズのアドバイスによってエバートは早期敗退を免れました。はじめクリスはレズリー・ハントと対戦しましたが、暗くなってきたので試合は打ち切られ、翌日に持ち越されました。でもその晩、BBC がその試合を放送して、レズリーのバックハンドはひどく、スライスが不完全とジミーが気づいたのです。翌日、エバートはハントに軽々と勝ち、結局優勝しました。コナーズが男子のチャンピオンになると、二人はテニス界のキングとクイーンと歌われます。二人一緒の優勝は言葉にできないほど感激しました。
私が19歳で彼が21歳。後になって本当に素晴らしい経験をしたと気づきました。しかしツアーに出た2人は電話で話す時間さえ持てず、婚約を解消しました。まだ10代のエバートは気持ちを切り替えます。仕事柄うまくいかなくて当然です。それにまだ若くて将来を焦る必要はありませんでした。その後エバートは世界ランク1位となり、彼女の人気はウィンブルドン優勝とともに急上昇しました。そして CM の女王となります。クリッシーは女子スポーツ選手の名声の意義を特に商業的に変えました。ジミー・コナーズと理想のカップルになって、彼と有名雑誌の表紙を飾り、試合で連勝する彼女はアメリカの憧れの女性となったのです。クリス・エバートは企業の宣伝担当者にとって完璧な存在でした。アメリカ人で優れたチャンピオンで、白人で、同性愛者ではなくストレートで、全ての条件を満たしていました。彼女は完璧でした。隣の女の子的な親しみやすさがあって、ツンとしたところがなく、見ていて安心できる、テニス界の次の世代に必要な人物でした。1974年から78年までエバートは55の大会で優勝し、クレーコートでの連勝を125試合の記録を作りました。そして彼女は体ではなく頭を使って対戦者を突き放していました。彼女自身、特に背が高いわけでも、動きが速いわけでも、パワーがあるわけでもないことを分かっていました。試合に勝つには粘り強さと精神力が必要だと自覚していたんです。だから安定した成績を収められました。毎日しっかり充電できていたのは彼女だけです。クリスは鋼のような決断力を持っていました。いざとなると彼女が闘志の塊となってボールを追い、 99.9% 確実に決めることを対戦者は分かっていました。私も彼女を見限ったことは一度もありません。しかし1977年の終わり頃、プロツアーが容赦なく続く中、世界ランキング1位のエバートは驚くべき決断を下しました。当時私は22歳で、それまでの5年間ずっとプロツアーに休みなく参加していました。そのため心身ともにヘトヘトに疲れてしまったわけです。5年間各地を飛び回って試合をしながら、次は取材だ、テレビ出演だ、コマーシャル撮影だと、もう限界に来ていました。そこで少し休もうと思ったわけです。びっくりして倒れそうになりました。彼女はテニス界のスーパースターで、テニス界のためにはなくてはならない人です。スポンサーもツアーに大金を投じていました。それなのに3ヶ月間もいなくなるなんて考えられませんでした。まだ22歳だったんですよ。テニスボールを打つよりしたいことがありました。エバートは1978年の最初の3ヶ月間をコートから離れたところで過ごしました。私には息抜きが必要でした。でもコートを離れてしばらくすると、逆に落ち着かなくなってきたのです。またラケットを握って試合をしたいと思うようになりました。1978年の短い休養の後、クリス・エバートはツアーに戻りました。クレーコートでの連続勝利記録を更新し、すぐに世界ランキング1位に返り咲きます。見事なカムバックを遂げる傍ら、エバートはイギリス人テニスプレーヤージョン・ロイドと恋に落ちました。ロイドは完璧な紳士でした。10代の時のジミー・コナーズとの恋と違い、ロイドとは真剣に関係を築いていきます。ジョンは堅実で落ち着いた人でした。ジミーと違ってジョンについてはそう思います。彼はどんな時も彼女のそばにいました。私たちは相性がぴったりでした。ジョンは素晴らしく、家族もいい人ばかりで、ジョンは私の心の支えになってくれました。ジョンはクリスの力になるためにキャリアを諦め、そのことが二人の結びつきを一層強くしました。愛する人や結婚相手とは全てを分かち合うべきだと思います。
スポーツであれ何であれ、私はそう感じていました。それに当時、私は基本的にはすでにプレーをやめていましたし、試合では彼女に勝ってほしかったので、力になろうと思いました。エバートにはロイドの協力が必要でした。16歳の天才トレイシー・オースチンが登場したのです。オースチンのプレースタイルはエバートのそれによく似ていて、マスコミの注目は一斉にエバートからトレイシーに移りました。トレイシーは次のクリス・エバートだと書き立てられました。彼女も髪を縛り、両手でバックハンドをしていたんです。その上、彼女のプレースタイルはクリシーにそっくりでした。エバートはマスコミの注目だけでなく、重要なタイトルもトレイシーに奪われていました。トレイシーは1979年のあるオープンの決勝でクリスを負かし、16歳で最年少のチャンピオンになりました。そしてその試合から5試合連続でクリスに勝ち、翌年の1月には11日間のうち3回倒しています。クリスはトレイシーを驚異的な存在だと感じ、自分に似ている選手に負けることに焦りを覚えました。その時まで私の存在を脅かす選手はいませんでした。そこへ突然あの小娘トレイシー・オースチンが出てきたのです。今は仲良しなのであえてそう言わせてもらいますけどね。そして彼女も髪を縛ってワンピースタイプのウェアを着て、甲高い声を出しながら私を5回連続で打ち倒したのです。実際私はかなり焦り始めて自信を失っていきました。二度とあの子に勝てないんじゃないかと。テニス界もエバートへの期待を失っていきます。トレイシーが何度かクリシーを破った時、マスコミはクリシーの日々は終わりに近づき、トレイシーがその後を引き継ぐと言い始めました。エバートは16歳のトレイシーによって気力を失い、追い詰められていきました。1978年の休養の時と違い、真剣に引退を考えます。トレイシーは若くて動きも速く、ハングリー精神がありましたし、結婚した私には他にも生きる道がありました。クリスのランキングは1位から3位に下がりました。大したことじゃないように見えても、それは彼女にとっては大問題でした。しばらくの間クリスは引退を考えていましたよ。もし優勝への執着心を持てなくなったらやめていたでしょうね。でもトレイシーがいてもいなくても私には休養が必要でしたし、自分のテニスを見つめ直したいとも思っていました。エバートが引退を考えている時、大先輩の元選手が彼女の闘志に火をつけました。1979年の暮れ、クリスとジョンと食事をしていたジョン・ニューカムがこう言いました。これ以上何のためにテニスをするんだ。私は引退を進めたわけではなく、まだどちらか選べると言いました。君は立派にやってきたから続ける必要はないがと。エバートはそれまでの努力を認められたと感じ、あることを再認識しました。大切なのはチャレンジすることだと気づきました。何もせずに毎年1位でいられるわけじゃありません。チャレンジすることでより強く、より優れたプレイヤーでいられて、高みから落ちてもまた這い上がれるんだと分かりました。1980年春、エバートは人生で大切な2人の男性の力を借りて復活を図ります。クリスはやる気を取り戻し、クリスのお父さんも交えてその後の計画について話し合いました。1日おきにクリスは練習をして試合をして熱心でした。集中して取り組んだ結果、カムバックを果たしたのです。そのカムバックはロイドのカムバックでもありました。彼は私にあのトレイシー・オースチンやマルチナ・ナブラチロワを倒してほしくて、トレーニングに必死で取り組んでくれました。本当に献身的でしたよ。繰り返しこう言って気持ちを強く持たせました。君はメジャータイトルをどれも制覇し、経験もあり、かつ試合をしてきたと。一旦波に乗ると目標に向かって走り始めました。闘志を新たにしたエバートは1980年テニス界に戻ってきました。そして全仏オープンで優勝しますが、
まだカムバックは完了していません。トレイシー・オースチンと対戦していなかったのです。エバートは1年前に屈辱の敗北を喫した全米オープンに戻り、準決勝でオースチンと対戦しました。しかし第1セットを落としたため、オースチンにストレート負けをする危険性が高くなりました。第1セットを 6-4 で落としましたが、自分としてはいいプレーをしたと思っていました。そして自分にこう言い聞かせました。クリッシー、まだ負けが決まったわけじゃないのよ。挽回できるわ。私は自分を信じて攻撃的にプレーしました。前に出てドロップショットをしたり、彼女より強い打球で打ち返したり、チャンスを逃さずプレーを続けたところ、残りの2セットは 6-1、6-1 で勝ったんです。その後彼女に負けることはありませんでした。決勝戦ではハナ・マンドリコワに勝ち、エバートは5度目の全米オープン優勝を成し遂げました。チームの努力が実を結んだのです。あれはクリスにとって転機になりました。ミスター・エバートと私がいなかったら成し得なかったと彼女も思っているはずです。自分の夫と父に支えられての優勝だったので最高の気分でした。1980年の全米オープンでトレイシー・オースチンを敗北させた後、クリス・エバートの敵が変わりました。彼女の伝説的なライバルとなるマルチナ・ナブラチロワです。まず2人は正反対のスタイルを持っていました。クリスはベースラインプレーヤーで右利きの普通の女の子タイプ、ナブラチロワはエネルギッシュで力強いリターン、サーブ、ボレーを打ちました。その2人が負けまいと誓って全力で戦うわけですから、試合はどれも白熱した展開となったわけです。スター選手の2人は毎日のように激しく競い合っていました。そして結局10年近くもその状態が続き、どのスポーツ界でも見られないほど2人は強力なライバルになりました。エバートとナブラチロワのライバル関係はエール対ハーバードどころの話じゃありません。それは73年から88年まで続き、2人は80試合対戦して、ナブラチロワが43勝とわずかにエバートを上回りました。2人のライバル関係は興味深い展開を見せます。その関係はナブラチロワが旧チェコスロバキアからアメリカにやってきた時に始まりました。初めてマルチナを見た時、彼女は水着を着て試合会場を歩いていました。日焼けの跡をくっきり見せながら、そしてハンバーガーを食べていましたね。とにかく驚いたのは、彼女が素朴で全然周りを気にしていなかったことです。私はこう思いました。この子なんで水着なんか着てるんだろう。何千人もの人々が見てるのに。だって普通ならできないでしょ。チェコスロバキアから来てぽっちゃりしたマルチナは、試合の合間にチーズバーガーをパクパク食べて、またアクセサリーをつけておしゃれをしてアメリカ的になっていました。クリッシーはマルチナの力になりたくて友達になろうとしていましたよ。そこでエバートはナブラチロワとダブルスを組みました。2人は好成績を収め、友情が生まれます。よくみんなで一緒に出かけました。メンバーはビリー、ロジー・カサルス、マルチナと私など、だいたい 5、6 人で出かけていましたね。そしてテニスでも一緒に練習して試合をして励まし合っていました。しかしシングルスで戦うと事情が変わりました。対決です。それまでは熱心に学ぼうとする彼女にいろいろ教えていましたが、彼女が私を倒そうとし始めた、つまり私を脅かす存在になってきたので、私は彼女と一緒に練習するのをやめて、ダブルスを組むのもやめました。彼女は傷ついたでしょうけど、私は個人成績の方が重要でした。1980年初め、2人の関係はさらに悪化します。それはナブラチロワが女子バスケットボール界のスターナンシー・リーバーマンから集中体力トレーニングの指導を受け始めた時でした。ナンシー・リーバーマンは見事にマルチナの体を改造し精神力をつけさせました。
ナンシーはどのコーチよりマルチナのテニスを向上させたようですが、ナンシーはマルチナに私を憎めと指示していました。刺激しながら育む友人関係は過去のものとなりました。マルチナは私から離れていきました。あの頃は私たちが一番疎遠になっていた時期です。ナンシーがマルチナにこう教えたのです。敵のクリスを憎まなければ試合に勝てない。超人的な肉体改造によって80年代はクリスに代わり、ナブラチロワがテニス界の主役の座につきます。生まれ変わったナブラチロワは13連勝を成し遂げ、エバートを突き放しました。またナブラチロワは周囲のスタッフと固く結ばれていました。マルチナは身近な人の言うことは何でも聞いて従っていました。それにはがっかりしましたね。ナブラチロワとの関係だけでなく、夫ジョン・ロイドとの関係も悪化していきます。エバートは家庭と仕事の両立を負担に感じていました。私はジョンとではなくテニスと結婚していたことに気がつきました。ジョンとクリッシーは本当に仲が良く、素晴らしいパートナーで一緒に楽しく過ごしていました。ですが二人の間には燃え上がる情熱のようなものはなかったようです。そしてこんな風に感じていました。私たちは夫と妻でいるより友達や仲間でいる方がいいんじゃないかと。ツアーのために一緒にいられる時間がありませんでした。1980年代半ば、結婚に行き詰まり、ナブラチロワにトップの座を奪われたエバートはキャリアの下り坂を意識します。あの頃マルチナが確実にナンバーワンで、私はナンバーツーかスリーのあたりにいました。そして私は四大大会の優勝を期待されなくなっていて、30歳になっていました。しかしエバートはトップの座を完全にナブラチロワに譲る気になれませんでした。そこでナブラチロワのトレーニングにヒントを得て肉体改造に着手します。クリスはマルチナと同じくらいハードにトレーニングを行いました。栄養面に気を配りながら、メンタルな面と体力の面を鍛え直したのです。彼女は勝つために必ず戻ってくる選手です。クリスはマルチナから学びました。マルチナがなぜ強くなったのかを考え、彼女と同じことをしたのです。肉体改造を終えたエバートは1984年の全米オープンの決勝に進み、ナブラチロワと戦います。彼女は最善を尽くしますが 2-1 で負けました。その時エバートは二度とナブラチロワに勝てないだろうと予測されました。1985年春、エバートは再びナブラチロワとコートで対決します。全仏オープンを前に、エバートはナブラチロワとのそれまでの16試合のうち、84年のストレート負けを含め15試合に負けていました。そのためナブラチロワの勝利は確実と期待されていたのです。勝率は低くても試合をやってどうなるか見てみようと思いました。エバートは第1セットを取りますが、第2セットではナブラチロワが優勢となり、試合は振り出しに戻ります。試合はオイツオワレツの戦いになりました。プレーは不安定でしたが、最終段階ではナブラチロワが優勢となり、サーブ権をつかみます。しかしナブラチロワの力は及ばず、エバートにポイントを奪われました。そして私は勝ちました。あの試合に勝つなんて信じられませんでした。これであと数年プレーできると思いましたね。あの時の感激はひとしおで、クリスは諦めないことの大切さを知ったのです。85年の全仏でマルチナはクレーコートでなら倒しやすいと分かり、86年にはもう一度私が勝ってまぐれではないと証明しました。この2度の全仏の優勝が私の最後の四大大会優勝でした。年を取るにつれ優勝をありがたく思うようになりましたね。すべてについて言えますが、若い頃は経験がなく浅はかで物の価値が分かりません。でもある程度年齢がいくと、試合に負ける、
ピンチにもがいてそれを乗り越えるなどの経験をしているので、勝った時の喜びはひとしおです。しかし喜びもつかの間でした。86年の全仏オープン優勝から数ヶ月後、エバートはジョン・ロイドと別れる決意をしました。その決断に家族は皆抵抗します。母は手紙で、クリッシー、ジョンのような素晴らしい人は二度と現れないわよと。父はふてくされてしばらく口を聞いてくれませんでした。私も時間をかけて考えてみました。本当にそれでいいの？ジョンは完璧な人よ。みんなから愛されてる。優しくて頭が良くて悪いところは一つもないわと。でも正直言って、彼と一緒にいたいと思う気持ちが自分の心の中のどこを探しても見当たりませんでした。結婚につまずき、選手生命の終わりを感じていたエバートは、彼女曰く虚しさの淵に落とされます。しかしそこへ昔の友達ナブラチロワが手を差し伸べました。新しいパートナーのジュディ・ネルソンに勧められてのことでした。マルチナはこの話で重要人物になります。彼女からアスペンに家を買ったから遊びに来ないと誘われました。でも私はやめておくわ、スキーなんてしたことないし、足を折ったらあなたの思うツボだものと言って断ったんです。そしてクリスマスが来ても、父はまだ私がジョンと別れたことを怒っていて口を聞いてくれませんでした。それで実家には帰らないことにして、マルチナに明日行くわと電話をしたわけです。エバートにとってドッキー山脈のスキー場はテニスコートとは大違いでした。リフトから降りるたびに転んでいました。自分に嫌気がさしましたね。マルチナにスキーはできないわと言うと、一流の運動選手が何言ってるのと言われてスロープの上に連れて行かれました。でもこの姿勢のまま動けなくてじっとしていると、10人くらいの有名人に話しかけられました。一人目はトム・ブローコーで、やあクリッシー、あらトム、楽しんでる？ええ、とっても。後で一緒に滑ろうか。いいわよ、じゃあ後でね。アーノルド・シュワルツェネッガーやマリア・シュライバーにも話しかけられましたが、私は1時間1センチも動けませんでした。そんなクリスに救世主が現れました。その前の晩の大晦日のパーティーで知り合った元オリンピックのスキー選手アンディ・ミールです。アンディは仲間と滑りに行かず、スキーができない私たちに滑り方を教えてくれました。彼は私たちの方を向いて後ろ向きに滑り、私は足をハの字にしたままついていきましたが、降りるのに1時間かかりました。私は後ろ向きに彼女たちを見ながら滑りましたが、彼女は救世主の私に結婚してほしいと言いました。彼は楽しい人だったわ。1988年7月、クリスとアンディは結婚しました。私生活で幸せを勝ち得た彼女は現役引退について落ち着いて考えます。トップの座にいる時はどうしても引退に踏み込めませんでした。でもトップから2位、3位、4位とだんだん落ちていってから引退を考えると、より謙虚な気持ちで受け入れられると思いましたね。トップのまま辞めるかプレーを続けるかなどについてよく彼女と話しましたが、いよいよ決断の時が来ていました。私はできるだけ長くプレーをしたいと思っていました。でも負けるようになって、他に強い選手が出てきて、自分も年を取って前ほど奮起しなくなったことを警告として受け止め、引退を決めました。子供を持ちたいという気持ちに加え、試合成績も不安定になってきたため、エバートは89年の全米オープンを最後に引退を決意しました。その年を全米オープンで終えました。モニカ・セレスとの対戦では彼女をストレートで下し、とてもいい試合をしました。その後私はジーナ・ギャリソンに負けました。世界ランキング8位か9位で、それまで負けたことがなかった相手です。私は潮時だと実感しました。クリッシーはいつもいいタイミングで人生を歩んできたと思います。いいタイミングで女子テニス界のナンバーワンになり、いいタイミングで
ジミーやジョンやアンディと知り合いました。そしていいタイミングで引退したんです。引退後間もなくの1991年、エバートは長男アレキザンダーを設けました。94年に次男ニコラスが生まれた後、95年にエバートはテニスの名誉の殿堂入りを果たし、96年には三男コルトンを迎え、家庭生活を最優先させます。クリスは愛情あふれる女性です。よく人からクリスは母親としてはどうかと聞かれますが、その素晴らしさは選手時代と同じです。2、3週間前、クリッシーの家族と一緒にオフロードバイクのレースに行きました。そこで T シャツを着てキャップを逆にかぶった彼女と一緒に土ぼこりが舞う駐車場を抜けて、子供たちのためにホットドッグを買いに行きました。その時、きらびやかな昔とは大違いねと言うと、彼女は笑っていました。今が一番幸せよ。もう二度と世界の舞台でプレーすることはなくても、ファンはクリス・エバートのことを忘れないでしょう。ファンは彼女の成長とともに成長しました。10代で世に出て、若くして結婚し、離婚して、その後再婚して、3人の子供を設けた彼女の足跡とともに、ファンはクリス・エバートと自分を重ね合わせ、彼女が幸せな時は自分も幸せだと感じたのです。この女子プロテニスのもう最高峰のライバル同士の関係というのは、クリス・エバートとナブラチロワであろうと思います。しかし当初は圧倒的にクリス・エバートの有利で、16戦してエバートの15勝1敗、そして続く8試合では5勝3敗、じわじわとナブラチロワが追いかけてくるわけです。でついには31勝30敗、まあ、ほとんどイーブンまで持ちこたえ、それでナブラチロワに追いかけられる、追い抜かれる。そうすると訓練の仕方をクリス・エバートが変えて、筋肉をつけ、また襲いかかっていくという、この死闘の末にクリス・エバートはもう引退をします。で残されたナブラチロワも何か制裁を書いて38歳で引退する。ですからクリス・エバートだけでもこれだけの戦いができたかどうかは皮肉で、ライバルあってこその関係で、このもしこの2人が違う時代で戦ってたとすると、夢の対決として、もし戦ったらというファンが見たいカードであったろうと思います。それが現実に戦ったのですから、こう夢が現実になった、で何も悔いは残らないほどの戦いを見せてくれたクリス・エバート、アイスドールありがとうというような感じです。それではまた。